ヤブデマリは、連福草かがまず未属の落葉低木。日本の太平洋側の本州、四国、九州に分布し、沢などの水辺や湿り気のある林園に自生する。落葉紅葉樹の小高木で樹高2から6メートルくらいになる。樹皮は、開国色で、枝が水平に伸び広がるのが特徴的である。一年枝の樹皮は、褐色で、皮目があり、正常模が多い。 樹皮は古くなってくると色も変わり、裂け目が入ってくる。葉は枝に耐性し、形は長楕円型で10センチメートルほど、葉の先端は尖り、葉園は全円になる。花期は5から6月で、やや黄色を帯びた、小さな両生花が集まる花樹の周りに、白色の大きな5枚の花びらの広がった草食毛が縁取る。草食毛は、無償花で、花弁だけが広がったものだが、 その5枚のうち1枚が極端に小さく、ユニークな形であり、他の2種との区別がしやすい。おおよそ小さい花びらが、果女の内側を向き、果女の外周を大きい花びらが彩る。夏に赤い実をつけ、秋には黒子色に熟す。果女は枝の上に並ぶように見える。東芽は長楕円型で先が尖り、ガリンは褐色で2枚あり、正常模が多い。蝶芽は、 即画よりも大きく、短い柄がある。即画は枝に耐性する。頭賀の脇にある洋根は V 字型や塔章型で、遺憾タバコンは3個付く。古い APG 体系では、ガマズミカ、クロンキスト体系やエングラー体系では、スイカズラカに分類されることもある。ありがとうございます。